ゃんからいい卵をもらったので一人でだし巻き卵を作っていきたいと思います。どんどん作っていきます。3個入れます。白だしによってどんぐらい入れるかが違うんですけど、これは小さじ2入れます。2できたら大さじ2混ぜます。フライパンは普通のねフライパンだと丸くできちゃうオムライスみたいになっちゃうので卵用のね四角で、で最初に油を拭きます。今から火をつけていきます。インスタグラムは毎日更新中、フォローしてね。サラダ油ちょっと入れます。最初は弱火でやっていきます。では油温まったら入れます。でサラダ油一回しぐらい入れます。ちょっとずつ入れていきます。やばい、まだかも。大丈夫最後仕上がりにいくのでフライ出します。最初にこのぷくってしたところはこうやって空気を入れていきます。ポットをこうやってこうやってこう上から、では第2回戦。これでこっちにめっちゃいい匂いする。では上から巻いていきます。いい感じ、ほらいい感じ、いい感じ。ではあと1回戦やっていきます。豆腐の上分厚いのってすごいですよ。卵焼きはもうロナも食べれるので頭に作りますね。最後にこうちゃんと形をね裏返して入れます。よし、 OK、 完成。すごい、ちょっとつけていきます。うん、最高。ご飯にめっちゃ合いそう。よいしょ。はい、完成です。だし巻き卵食べまーす。はい。いただきます。うん。美味しい。最高。なっちゃん、だし巻き卵食べてください。どう？熱い？まだ？美味しい？美味しいですか？どうですか？お、気に入ってる。姉ちゃん、料理上手だもんね。作ってね。